アメリカのメディア、モンガベイによるタンザニアに関するニュースです。タンザニアのウドゥングワ山地の森林に関する知識を深く持っていたアロイチェ・ムワキソマ氏が45歳で亡くなりました。彼は幼い頃から森林の中で育ち、植物の名前をラテン語よりも先に覚えるほどでした。彼の父はかつてハンターでしたが、1990年代に狩猟が禁止された後、研究助手となりました。つまり、ムワキソマ氏は、地域の伝統的な知識と科学的な研究を結びつける貴重な存在だったと言えます。彼の死は、失われつつある森林の知識を継承する人材の育成という課題を改めて浮き彫りにしています。